私もオープンキャンパス高校生の頃に参加したことがあるんですけれども、高校生の進路選択に関わる大事な機会なので、やっぱり学校の良さだったり先生方の雰囲気だったりを知っていただく機会かなと思います。今日のオープンキャンパスは学科説明はもちろんなんですけど、その他にプレゼントパーティーって言って、いつもだったらお菓子とか配るんですけど、今日は特別にコスメなど女の子が喜ぶようなプレゼントパーティーがあります。いろんな学科見てほしいですね。そのこっち行きたいなと思ってても意外と発見があったりするんで、僕も3つ見て最後の1つで決めれたんで、自分の行きたい分野に近い学科もそうですし、意外と知らない学科が楽しそうだなみたいなのもあったりするので、何回も来てほしいですね。やっぱり中で勉強していくにつれて、伝えたい教えたいなと思う学校のいいところだったりが見えてきたので、こう外から見た良いところと中から見た良いところではちょっと違いがあるかなと思います。そうですね、やっぱ楽しみです。高校生に NBC の良さを伝えたりお話できたり、また他の会話とか学校の会話ができるので、すごい楽しいです。生徒はやっぱ普段その就職実務っていうコミュニケーションに関する授業だったりとか、そういうグループワークを取り組んでたりするので、そこがやっぱ生きてるんじゃないかなと。学生スタッフは楽しいです。他の専門学校さんは先生方と学生さんの距離があるように感じていたんですけれど、 NBC は本当に先生方と学生さんが仲良さそうにいつも話しているので、そこが一番の違いかなと思います。資格とかもたくさん取れますし、就職についてもたくさんサポートしてくれるので、そこが NBC の良さかなと思います。検定取得に向けた勉強の際に、こうすぐに先生方が対応してくださるっていう環境があることが一番かなと思います。一番話しやすいようにするために、笑顔とこの子自身を知るために、高校のこと以外にも趣味だったりそういうことを聞いたりすることを心がけてます。